最高に美味しいマグロの握り。まずはマグロをお湯に入れていこう。表面に火を入れて臭みを取り除く。5時間ほど特製の醤油につけて、時間が経ったらペーパーでしっかり拭いていこう。そしてネタ切りをしていく。マグロは少し割れやすくなっているので慎重にネタ切り。中は鮮やかなピンク色。江戸前の伝統的な技法なんですが、日持ちはするし、少し具合の悪いマグロでも美味しくなります。これ結構おすすめなやり方です。初めは火入れするの気持ち悪って思ってました。でも食べてみたらわかる、うまいんです。それでは握っていこう。優しくマグロを包み込み、醤油をハケで塗ったらマグロの握り完成。